傷を癒したまえ。かの者を守りたまえ。かの者に力を。かの者の剣となれ。かの者を守る盾となれ。かの者に力を。かの者の傷を癒したまえ。力が湧いてくるようだ。私の敵ではなく。まだだ。力による支配。力こそが。陛下から黒い霧が。あれは一体何だ。陛下。バルディアの小僧。いや、レディンと言ったか。今のは何だ。どう見えた。黒い霧、邪悪な何かがあなたの体から出たように見えました。闇の力です。おそらく、あなたは闇のものに操られていたのでしょう。私が、闇に操られていたというのか。陛下、大丈夫ですか。ランス、心配はいらぬ。けじめをつけるだけの体力は残っている。けじめ？我々帝国の敗北だ。この首持っていくがいい。陛下、何を言うのです。戦乱の世を治めるのは力だ。その力が私には足りなかったために負けた。操られていようが何だろうが、それは変わらぬ。そして私は帝国の王として、敗北の責任がある。ディゴス陛下。さあ、私の首を取れ。陛下、私は帝国を滅ぼすことを望んではいません。邪悪を封印するために、ラングリッサーを返してもらいたいだけなのです。返していただけますか？ラングリッサーか。あの件ならニコリスが、ここにありますよ、陛下。あなたの胸を突き破っております。ラングリッサーがね。ガリウス、貴様、陛下を。よくやった、サーガリウス。行くぞ。わかりました、ニコリス様。陛下、しっかりしてください。なんということだ。サルラスの戦力は
お飾りではありませんからな。力が湧いてくるようだ。バカな。まだだ！力による支配！力こそが！陛下から黒い霧が。あれは一体なんだ？陛下。バルディアの小僧。いや、レディンと言ったか。今のは何だ？どう見えた？黒い霧、邪悪な何かがあなたの体から出たように見えました。闇の力です。おそらく、あなたは闇のものに操られていたのでしょう。私が、闇に操られていたというのか。陛下、大丈夫ですか？ランス、心配はいらぬ。けじめをつけるだけの体力は残っている。けじめ？我々帝国の敗北だ。この首持っていくがいい。陛下、何を言うのです？戦乱の世を治めるのは力だ。その力が私には足りなかったために負けた。操られていようが何だろうが、それは変わらぬ。そして私は帝国の王として、敗北の責任がある。ディゴス陛下。さあ、私の首を取れ。陛下、私は帝国を滅ぼすことを望んではいません。邪悪を封印するために、ラングリッサを返してもらいたいだけなのです。返していただけますか？ラングリッサーか。あの剣はニコリスが保管していたはず。勝ったのはお前たちだ。好きにするがいい。ニコリスとは誰ですか、陛下？ニコリスだ。私の片腕で重心の。いや、違う。そんなものは、ランスを親衛隊隊長に任じた時さえいなかった。まさか、奴が闇の者か？おそらく、記憶を操られていたのでしょう。奴を探せ！ニコリスと名乗る者だ！それと奴の持っていたラングリッサーもだ！私が奮起すれば、皆はついてこないからな。
ラングリッサーはニコリスという闇の者に持ち去られていた。襲い来る闇に対抗するため、帝国との協力関係を結ぶことを選んだレディン。しかしレディンたちの予想より早く闇の軍勢は侵攻を開始、町へと迫っていた。